手拍子カウントダウン参りましょう。せーの、10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、0。
続いて静岡県三円演歌株式会社。三円演歌の鮮やかな色とまばゆい光をご堪能ください。
続いて長野県信州演歌工業株式会社、上り木付き彩色八方菊点滅花。これは菊、ボタン、羽室の星を組み合わせた作品です。上り曲道付き綾錦。こちらは紅葉する秋の山々をイメージした作品です。どうぞお楽しみください。続きまして秋田県株式会社わびや。弊社の理念でもあります人々の心に彩りと潤いを皆様にお届けすることができればと思います。続きまして山梨県株式会社彩気演歌本店。4種類の花火が生み出す鮮やかな虹色の変化をお楽しみください。そして最後の打ち上げです。秋田県株式会社小松演歌工業の作品です。日本の花、桜を模した桜、玉桜。秋の夕暮れ、茜色に染まる空のきらめきを表現した茜空。季節感あふれる2作品をどうぞお楽しみください。さあ皆さん、日本そして世界で活躍されている演歌伝統芸術花火、お楽しみいただけましたでしょうか。
な拍手をありがとうございます。本当に素晴らしかったですね。珍しい芸術作品の数々でした。さあ、ただいまも風向きによっては池前広場にちょっと花火柄が落ちてきているようです。観覧の際には十分ご注意いただきますようよろしくお願いいたしますね。もし花火柄が目に入った場合は慌てず洗い流していただければ大丈夫です。本日風向きがちょうどこの池前広場観覧会場に向かって風が吹いているようです。皆さんにものすごい迫力でお届けできているのは嬉しいんですが、安全に注意してご覧いただきたいと思います。ただいま風向きによって池前広場周辺に花火柄が落ちてきております。また火の粉などもねちょっと舞っているようです。花火柄がもし目に入った場合は慌てずこすらずに洗い流していただくようよろしくお願いいたします。さあ、今回は8000発の打ち上げ花火ということで皆様にもいろいろな花火、まずは芸術花火のところまでご覧いただきました。もう数々の受賞歴を誇る演歌店、それから花火師の本当にね気持ちを込めて作った花火ご覧いただきました。ありがとうございます。さあ、それでは皆さんお待たせいたしました。この後は圧倒的な迫力フィナーレと向かいます。黄金に光り輝く花火に包み込まれる体験にご期待ください。それでは引き続き花火物語をお楽しみください。